戻ってきたにゃ。そう、韓国が繰り返してる。いつものコウモリ外交。誰が信じるにゃ。皆さん、こんにちは。こんばんは。にゃんこ時事局です。今日も世界のニュースをわかりやすく深掘りしていくにゃ。さて今回のテーマは、レアアース規制の裏で進む韓国の自滅構造とは。6日、中国が日本に対してレアアースの輸出制限を発表しましたが、その後の動きを追うと、これは単なる資源カードではなく、韓国を巻き込んだ地政学的な動きが見えてきました。レアアースは入り口に過ぎないにゃ。本当に問題なのは、その後の韓国の動きにゃ。中国は韓国には餌、日本には鞭を使い分け、日米間の連携を揺さぶろうとしています。そして韓国は、中立を掲げながら実質的には中国寄りの姿勢を見せ、さらに国内産業でも宝の持ち腐れと言われる問題が続出。外交でも産業でも、韓国はないものをねだる構造から抜け出せていません。今日は、日中の動きが韓国にどう跳ね返り、最終的に韓国自身を追い詰めていくのか、その全体像を解説していきます。どうしてそうなるのか興味津々にゃ。まずは日中、そして中韓の動きから見ていきましょう。中韓首脳会談では、中国が韓国に対して経済協力の強化を強調し、特にレアアースの安定供給を示唆しました。その直後、中国は日本に対してレアアースの輸出制限を発表。このタイミングの一致は偶然ではありません。中国は、韓国には餌、日本には鞭を同時に使うことで、日米間の連携を揺さぶる狙いを持っています。韓国にとっては、中国が味方してくれた、と見えるかもしれませんが、その裏には明確な意図があります。中国は餌と鞭を同時に使う国にゃ。韓国は餌をもらって喜んでるにゃ。そしてここからが、中国、日本の情報戦ですにゃ。次に、中国が日本に対して行っている情報戦を見ていきます。中国は日本に対して発言を撤回せよと要求していますが、その要求にはどの部分を撤回すべきかが示されていません。これは偶然ではなく、反射的制御、リフレクシブコントロールと呼ばれる手法です。この手法は旧ソ連の軍事理論にルーツがあり、相手が自分の意思で動いていると錯覚させながら、実際にはこちらの望む行動を取らせるという高度な心理操作です。具体的には、正解を示さない、抽象的な要求だけを繰り返す、相手にどこまで譲歩すればいいのかを考えさせる、相手が自主的に下がってくるという流れを作ります。今回のレアアース規制も、日本に発言を変えさせるための心理戦の一部と見られています。正解を言わないのは、日本に自分で下がらせるためにゃ。心理戦の典型にゃ。次に、韓国の中立発言です。共同声明では台湾問題が議論され、韓国は中立を強調しました。しかしこの中立は、実質的には中国寄りの姿勢です。韓国は、アメリカの同盟国でありながら、中国の経済圧力を恐れ、日本との歴史問題を抱え、国内世論も反日、反米が混在しているという複雑な立場にあります。その結果、どちらにもいい顔をしたいという外交姿勢になり、中国の思惑に利用されやすくなっています。台湾有事で日米間の連携が乱れれば、最も得をするのは中国です。中立って言っても、信用できないにゃ。そう思うのは、中国も日本も同じだと思うので、一番危ない立ち位置にゃ。そしてここから、韓国、宝の持ち腐れ編ですにゃ。そう、韓国の問題は外交だけではありません。国内産業でも宝の持ち腐れと言われる状況が続いています。EV バッテリー火災問題。韓国メーカーの EV バッテリーは、アメリカで相次ぐ火災事故を起こし、総額1兆円規模のリコールに発展しました。火災の原因は、セルの不良、過熱、制御システムの不具合などが指摘されており、韓国製バッテリーの信頼性に大きな疑問が生じています。逆にどこなら大丈夫なのか、さっぱりわからないにゃ。半導体のぶどまり低下。韓国大手メーカーのアメリカ工場では、ぶどまりが 50% を切ると報じられた時期もありました。高度な工程ほど、日本の素材、装置、技術者に依存しており、韓国単独での品質維持が難しい状況です。軍事装備の不具合。韓国の軍事装備も問題が続出しています。K2 戦車、エンジン不具合で量産遅延、K9 自走砲、海外輸出後に故障報告、KF、
21戦闘機、主要部品の国産化が進まず外国依存。これらの問題が積み重なり、SNS では日本の技術がないと何もできないと揶揄されています。原料も装備も持ってるのに、肝心なところが動かないにゃ。まさに宝の持ち腐れにゃ。そして韓国の問題は、日本への技術依存と徴用工問題です。韓国はレアアースの原料を確保しても、精錬、高度加工、磁石化、製品化の工程では日本に大きく依存しています。韓国のレアアース輸入の約 80% は中国依存で、精錬施設はほとんど国内にないため、精錬も中国頼りです。しかも、レアアース磁石を作るための製造装置の 90% 以上が中国製で、この装置が中国の輸出規制対象になってしまったのです。つまり韓国は、原料だけでなく、装置まで中国に依存しているということです。にゃあ、原料も装置も中国頼みじゃ。韓国はどこを作ってるにゃ。これはどうにもならないにゃ。さらに徴用工問題による日本企業資産の差し押さえは、日本企業の技術協力を大きく後退させました。SNS では、国際法を無視している、約束を守らない国、日本企業が韓国に投資しなくなるのは当然、技術協力が止まるのも自業自得、と厳しい声が上がっています。韓国は、日本の技術に依存しながら、日本企業を敵視するという矛盾した行動を続けています。つまり韓国は原料を持っても、完成品にする工程が弱いにゃ。技術も設備も信頼も足りないのが現実にゃ。そんな韓国ですが、中国は韓国を使えるが育てる価値はない国として扱っています。韓国は圧力をかければ動く、経済で揺さぶれば譲歩する、政権が変われば態度も変わるという特徴があり、中国から見れば長期的に信用できない国です。そのため中国は韓国を守る気はなく、必要な時だけ利用する便利枠として扱っています。韓国が中国に寄れば寄るほど、中国はもっと押せば動くと判断し、要求がエスカレートします。韓国は中国に寄れば寄るほど、扱われ方が雑になるにゃ。そして最も重要なのは、韓国はレアアースを確保しても、精錬技術、加工技術、サプライチェーン設計力が不足しているという点です。原料を持っても、それを製品に仕上げる工程が弱い。さらに日本企業との関係悪化により、技術協力の環境も悪化しています。外交でも産業でも、韓国は中国に利用され、日本に依存し、アメリカからも不信感を持たれ、国内産業は不具合続出、国際社会では信用を失い、という悪循環に陥っています。つまり韓国は、ないものをねだる構造から抜け出せていません。原料だけあっても、技術も設備も信頼も足りないにゃ。結局、日本と中国の間で揺れるだけの立場にゃ。今回のレアアース規制は、韓国の構造的な弱点を浮き彫りにしました。韓国は原料を確保しても、技術も設備も信頼も足りない。外交でも産業でも、中国に利用され、日本に依存し、どちらにも信用されない。韓国が抱える問題は、単なる一時的なトラブルではなく、構造的な自滅パターンに近いものです。にゃあ、最後に一言だけいいにゃ。ないものをねだる国はいつまでも主役になれないにゃ。では、ここからは韓国の SNS から拾った声を見ていきましょう。今回のニュースを受けて、ネット上では様々な意見が飛び交っています。中には、中国からレアアースをもらえてよかったじゃないか、と聞こえるような皮肉もありますが、これは本気で中国を推しているわけではありません。むしろ、そんな甘い話を信じるなよという強烈な風刺なんです。韓国では尿素水の供給が止められた時、物流が麻痺して大混乱になりました。あの経験があるからこそ、中国の安定供給なんて信用できないという声が強い。そして実は、韓国の一般国民の反中感情はかなり高いと言われています。政治家が中国によって見えるのは、政権の事情や外交カードが絡んでいるだけで、国民の感情とは必ずしも一致していません。なるほどにゃ。皮肉が強すぎて、中国からのレアアースを喜んでるのかと思ったにゃ。でも実際は、みんな信用してないってことにゃ。では、ここからは、SNS で韓国の声を集めたので、YouTube に適した翻訳で見ていきましょう。中国の経済が相当やばいみたいだな。ここまで露骨にすり寄ってくるとは。レアアースあげるから文句言うなよっていう典型的な脅しテクニックだね。中国の安定は北朝鮮の平和と同じくらい信頼性が高い。今日は供給、明日は遮断。これが中国式のダイナミックな供給網か。
まるで別れる直前に優しくなる浮気男、絶対にまた裏切られる。レアアースで誘い、革新技術で返せという、あまりにも見えすいた10日交換だ。中国産レアアースより、韓国の政治家の中国産のを何とかしてほしい。協力という名の吸い取り、向こうには巨大な掃除機があるらしい。友達になろうと言いながら、手にはナイフを隠している。まさに武教映画の世界。中国が親切な時は、自分たちが困っている時だけ、わかりやすくて助かるよ。一度裏切られた経験を忘れたのか。尿素水の騒動でどれだけ苦労したと思ってるんだ。供給を担保に首輪をつけようとしてるだけ。絶対に依存しちゃいけない。親しくなればなるほど、弱みを握って揺さぶってくる。それが中国のやり方。レアアースを武器にする国と協力？そんなの、いつ爆発するかわからない爆弾を抱えるのと同じ。中国産は安いかもしれないが、その代償は自由と主権だ。高くついても他を探そう。前政権の中国夢で懲りた。今は距離を置くのが国益にかなう。友好を強調しながら、裏ではいつも軍事的脅威をちらつかせている。信じられるか。自国の経済が苦しいからって、急にすり寄ってくるのが気持ち悪い。強化じゃなくて服従を求めてるんだろう。そんなに甘くない。いつでも蛇口を閉められるような契約に、何の意味があるというのか。中国との協力は、常に片思いで終わる。あちらは利用することしか考えていない。必要なくなれば使い捨て。歴史を振り返れば、彼らの協力の正体が見えてくる。レアアースより大切なのは、特定の国に振り回されない供給網の構築だ。そもそもレアアースを独占してること自体、世界の脅威じゃないか。協力の前に、これまでの非礼な経済制裁について謝罪するのが筋だろう。一帯一路の失敗を韓国で挽回しようとしているのか。警戒が必要だ。米中対立の間に挟まれて、韓国がどちらかに利用される構図は避けたい。革新素材の供給元が一つに集中すること自体が、国家的なリスクだ。環境規制が緩い中国に汚い仕事を任せ、成果だけを受け取るのはもう無理だ。中国が自国のレアアース加工技術を独占し続けようとする動きの一部だろう。安さだけを求めて安全保障を捨てる具を二度と繰り返してはならない。中国の言葉を信じる政治家がいるなら、その資格を疑うべきだ。レアアース依存を解消しない限り、韓国の IT 産業は常に中国の顔色を伺うことになる。協力という名の依存強化、言葉の裏にある意図を冷静に分析すべきだ。今は感情的にならず、淡々と供給先の多角化を進めるのが最善の策だ。またレアアース。カードを使い切ったのか。新しいネタを探せばいいのに。中国様のお恵みだ。ひれ伏して受け取れってか。冗談じゃない。尿素水で懲りたのに、まだレアアースで夢を見る人たちがいるのが不思議。協力強化、単に在庫が余ってるから押し付けたいだけじゃないのか。恩着せがましいな。市場価格で売買してるだけなのに、なぜ協力になるんだ。中国が笑っているときは注意しろ。泣いているときはもっと注意しろ。共産党の言わんて供給は人質の別称だということを学ぶべき。もはやレアアース依存脱却は世界のトレンド、時代遅れの誘い文句だね。中国と協力してうまくいった国がどこにある？借金付けか技術流出だけだ。手のひら返しは彼らの国技。今回の強化も、いつ制裁に変わるかは勝ったもんじゃない。素晴らしい。中国様がこんなに優しくしてくれるなんて、韓国は幸せ者だ。尿素水の時も今回も、中国は韓国を教育してくれているんだ。感謝すべきだね。さすがは大国。小さな隣国を思う存分振り回す余裕がある。見習いたいものだ。共産党の約束ほど確かなものはない。過去の歴史がそれを証明しているじゃないか。レアアースをもらえるなら、魂くらい言ってもいいよね。経済が一番大切だから。中国との協力は、韓国を新しい世界へ導いてくれる。それは暗黒かもしれないが。中国の行為を疑うなんて不届きな国民なんだ。彼らは純粋に善意で動いている。技術をすべて渡して、レアアースを分けてもらう。これこそ完璧な互恵関係だ。中国の顔色を伺って生きるのが一番楽。プライドなんてお腹を満たしてくれない。今回の約束は絶対に守られる。もし守られなくても、それは韓国が悪いことになる。経済協力の強化、素晴らしい響きだ。
まるで雲が蝶を歓迎しているようだ。中国産レアアースで韓国製品が作られ、また中国に吸い取られる美しい循環だ。革新素材を預けるなんて、深い信頼関係がある証拠。まるで財布を泥棒に預けるようだ。中国の誠意を疑う者は、真の平和主義者ではない。ひたすら信じるのみ。中国産がなければ生きていけない体にしてくれた。これほどの手厚い介護はない。安定供給という甘い眠りについて、目覚めた時は全てを失っている。最高だ。協力関係が深まれば、韓国もいつかは中国の一将になれるかもしれない。光栄だね。中国の配慮に涙が出る。レアアースの代わりに我々の未来を差し出そう。相手は世界一の嘘つき。いや、世界一の戦略家だ。協力するのが当然だ。この協力を機に、すべての製造業を中国に捧げよう。それこそが本当の友好だ。なぜ韓国だけが、いつも中国に気を使わなければならないんだ。革新的な素材の自立こそが、真の独立国家の証だ。中国との関係は、必要最小限のビジネスに止めるべき。深入りは禁物。協力の誘いに乗れば、アメリカとの関係にひびが入る。それが狙いだ。経済制裁の恐怖を克服しなければ、真の経済協力はありえない。中国が差し出す手は、握るためのものではなく、掴むためのものだ。資源は武器。その武器を敵に預ける愚か者がどこにいる。中国経済の沈没に巻き込まれないよう、今のうちに縄を切っておけ。供給網の多角化には時間がかかるが、今始めなければ一生中国の奴隷だ。協力という名の侵略、歴史から何も学んでいないのか。中国の善意を信じるのは、狼に羊の番を頼むのと同じ。レアアース一つで国を売り渡すような言動は慎むべきだ。結局、韓国の企業が強くなるのが一番の復讐だ。中国産に依存し続ける限り、韓国の IT は砂上の楼閣に過ぎない。また同じニュース。次は供給中断のニュースで会おう。中国との葛藤を恐れるな。自由と民主主義にはコストがかかる。最後に笑うのは、中国に頼らずに道を切り開いたものだけだ。今日もたくさんの声を紹介しましたが、どの意見にも共通しているのは、中国の安定供給をそのまま信じることへの強い警戒感です。韓国が今、中国との協力をどう判断するのか、その選択が、これからの産業や外交に大きな影響を与えるのは間違いありません。最近、ベネズエラやイランでも似た話を聞いた気がするにゃ。資源はあっても技術がなくて、同盟国にも信用されなくて、最後は自分で自分の首を絞めるルートに入っていった国たちにゃ。そうですね。資源や地政学的な強みがあっても、技術、信頼、外交の3つが欠けると、国はゆっくりと衰退していきます。韓国が今歩いている道は、まさにその前兆と重なる部分が多い。中国に利用され、日本に依存し、どちらにも信用されないまま進めば、国の未来はどんどん狭まっていきます。にゃあ、滅亡ルートって言葉は強いけど、今の韓国は、その入り口に立ってるように見えるにゃ。皆さんは、今の韓国の状況をどう見ますか？最近のベネズエラやイランの例と重なる部分を感じます。今アメリカも大きく動いている中で、今後の韓国がどうなるのか、ぜひ、皆さんの予想も聞かせてください。